こんにちは、日本改革党靴沢です。柳様、鬼平様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。コラボバスターひまそらさん、あれコラボ記者会見って議員会館でやったよね。出席者に議員いないって確定したよ。違法では、だそうです。ネットの反応、違法ですね。ただ罰則規定がない。刑事裁判始まっちゃう。権力の乱用ですね。これは違法に選挙されたということでは、コラボ弁護団に違法に選挙されてしまった議員会館が、また貸ししたやつを吊るし上げないと、会館の管理責任なので議長と事務局長もアウツ。法律のプロであるはずの弁護士が議員会館運用規定違反、さらに建物不法侵入及び不法占拠の可能性ありと、当該議員の活動に支障が出るからうんぬんって、誰が使用したか、誰が使用を請求したか非公開にしてませんでしたっけ。それとも嘘。そのね、当該議員に支障が出るっつうね、誰が使用を請求したのどの議員が、聞いたんですけど答えてくれなかった。国会法132条の2、議員の職務遂行の便に供するために議員会館を設け各議員に提供すると、各議員限定ですね。議員会館予約にあたって、これは使用規則、規約、議員同士の会合及び議員とその議員が指定した会議出席者とその会合に使用できます。議員の名を借りた関係団体の申し込みはできません、だそうであります。つまり議員の名前使って議員がいないのに関係団体がですね申し込みしちゃダメですよ。どっちにも違反してますね。一つは法に、一つは使用規約ルールに違反してますね。セブンナイツ、コラボ弁護団の記者会見に議員不在は確定と、で国有財産である議員会館は議員不在を禁止していると、法律違反、ルール違反で議員もいなかったのにひまさんの誰が使用請求したのかについて当該議員の活動に支障をきたすから教えない。いや、記者会見にその議員いなかったんだから禁止されてる、名前貸ししたってことでしょ。誰がその罪を犯したのか教えてくれてもいいじゃないか。違法だし、いくら罰則規定なくてもルール違反だし、そいつの名前教えてくれてもいいじゃねえか。かばってんのか。罰則なしが痛いですね。ルール作んのは議員だから甘々なのかな。私の予想ではですね、コラボと年頃の共産党の誰かじゃないかって思われます。キラヨシコとか山添とかね。いずれ真実が明らかになることを期待しておりますけれども、コラボ追及チームの音梨穂村さん、足立くん、維新の会池田支部に電話したら足立康事務所だったぞつまり電話代と人件費も寄付してない。日本維新の会大阪府池田支部っていう政治団体がありまして、そこに電話かけたら、はい、足立康事務所ですってことらしい。住所は不一致なんで電話代と電話番の人件費を池田支部に足立康事務所が寄付してたってことらしいですね。足立事務所収支報告に寄付したことを書いてない。池田支部、収支報告に寄付を受けたことが書いてないってことがバレたってことらしいです。でこれはですね、昨年、21年8月に池田市長に当選した滝沢智子さん、市長の選挙収支報告にも影響がある模様と、ネットの反応です。足立もやばいとこに喧嘩を売るなら前もって身の回りをきれいにしておかないと。記事も中ズバガトリングで打たれば冷や水かけられましたな。果たして足立くんは冬を越せるのか。コラボ問題で、補助金事業の会計はどこもずさんってお前んとこもがーって。足立康氏のピンチは大歓迎ですね。なぜなら私を脅したので気に入りませんからね。コラボや若草、足立兄の団体が公金中々でずるいし楽して美味しい思いしてんのも
気に入らねえ、私はあの器が耳かきぐらいしかないんで、あと根性がねじ曲がってんで、ずるいぞってね、あのいう感情が先立ちますからね。この問題ですね、あの足立の子分と思われる池田市長が公選法違反で辞職、5年間の公民権停止、足立も共犯に問われれば最上の結果なんだわな。まあ続報待ちですね。オラワクワクスと、日本全国のコンビニの数56,919、 NPO 法人の数52,406、コンビニぐらい NPO があるという驚愕の結果、ネットなんです。めちゃくちゃあるやんか、いつの間に。よ、ほとんどが税金チューチュー、タックスイーターがたくさん、なんでこんなにあるの。世の中ちっとも良くならないやんか、こんなにあるのに。世の中全然良くなんねん、こいつら何してんだ。外国人も設立できるしな。性善説は通用しない、アクアリキで法整備しないと。全 NPO 法人の売り上げの 10.9% が税金や公金だって。1割、ずるして楽して美味しい思いしてそうで許せん、器が小さい。足立兄のところは5000万、国からもらってですね、1億5000万の売り上げだったんで、まあ約3割ですか、33% とかですか。右翼活動家の有門さんも確か NPO を持ってたな。税金もらえてないはずだよ、有門さんは。こういうとこがまあ大半なんでしょうね。美味しいとこと美味しくないとこの格差がひどい。ではなぜこんなに増えたのかっていうと、理由は美味しいから。民主党政権時代ですね、民間団体に行政事業を金をつけて、下請けさせることを推進してですね、法整備いたしました。その結果がこれであります。若草ボンドパップスコラボの通称 WBPC のために、なんかあのプロレスのリーグみたいですけど、のために法整備したのが村木厚子。厚労省事務次官を2014年に退官し、2016年に大谷京子弁護士とともに若草プロジェクト立ち上げ、夫を代表に据えると。もちろんあの若草がですね、公金チューチュー据えるように事務次官時代にいろいろやっていたのは言うまでもない。普通はあの既存の美味しい団体に甘くなるものだが、まああの財務省とかだったら日本タバコであるとか、まああの銀行であるとか、トップクラスは IMF 行くんだって。 IMF 国際金融機関、トップクラスはね。で、IMF に日本はもっと消費税上げないとダメだよとか言わしてるっていうですね。総務省だったら、まあ、NHK は美味しいわね。天下り先。KDD とか AU とかドコモも美味しいわね。ところが、村木厚子は自ら天下り先を設立するとは、やっぱ能力高いんだね。なんて恐ろしい子。月影中殺風。知ってます？あの、ガラスの仮面っていう、今でも続いてるらしいですけど、風の噂。コラボ四天王のうち、コラボが最弱でですね、若草が最強っていう噂なんですよ。ここの委託事業に突っ込む勇者おらんかな。靴沢はあの統一戦で忙しいので、誰か頼みます。支部長のお世話で、私忙しいんで。NHK のお勉強の時間です。知人に教えて、感謝されてください。マウント取ってください。マウンティングしてください。昨年12月20日の NHK 経営委員会より NHK 契約を促す封書は全部で3400万通送りました。金あんなぁ。3400万通ポスティングです。ポスティング。そのうちですね、〇〇まで連絡よこせって期日指定しちゃって総務省に怒られた。封書は2070万通でした。2015年12月から2022年1月までの間、3400万通金あるな NHK な。総務省はなんで怒ったかっていうと、こういうことです。特定の受取人に対し、差出人の意思を表示し、または事実を通知する文書、イコール信書は、総務省認可を受けた業者しか配達できないんだぞ。でも、罰則規定がないから、罰しないぞ。いうことで、配達確認郵便や、内容証明文書が該当します。例えば、裁判所からの支払い命令とか、弁護士からの交渉依頼とか、慰謝料請求とか、起訴しましたよなんていうあの文書のこと。これはあの配達確認文書っていうのは、受け取るときにハンコが必要な、お手紙ですね。内容証明っていうのは、その内容を郵便局も保存していて、
こういう内容で長綱日に確かに配達しました。で、郵便局が証明してくれる、文書、よくあの裁判室を訴えるぞなんて時使うんですけど、これを大和便や、市政の、1位市政って読むんだよねのポス業者を使って、ポスしてたのが問題だった模様。 NHK 今後は特別宛てどころ郵便に切り替えていく。こちらの方は新書ではないとお墨付きもらってるだそうであります。経営委員会議事録からね、特別宛てどころ郵便は住所記載氏名なし郵便のことで、 NHK のために作られたサービスと言っても過言でもないもの。手数料は1通約1000円。金あるな NHK な。昨年12月6日 NHK 経営委員会より、今回の受信規約の変更によって割増金が請求できるようになっても、丁寧な説明に基づき公平負担に取り組んでまいりたいと思います。請求権をむやみに乱用しません。請求権が発生する、あの言っても言っても契約してくんねえ場合は割増金請求する権利が発生するんですけど、それはむやみには乱用しません。12月24日森下俊三 NHK 経営委員会委員長、記者会見、制度として入るからといってむやみに使うというものではない。まあまあの委員会で説明された通りの模範回答なんですけども、ネットの反応です。悪滅来てくれ。悪滅って何すかね、鬼滅か呪術のあのキャラでしょうか。ちょっとどっちも見てないんでわかんないですけど、信じられるかそんなの。日本に救う害悪が何様のつもり。スクランブルかければすぐに、企業理念を理解してもらえるのに、まあ、NHK のことを理解してくださいみたいなことを、しょっちゅうしょっちゅうしつこく言ってますけれども、スクランブルかければですね、どんだけの人数が理解してるか立ちどころにわかりますよね。どんだけの人数が NHK の企業理念を理解してないか分かりますよね。公的機関でもないのに罰則を与えるのは違憲では、そういう解釈もあるのか。見てるやつが見てる分だけ払うのが筋やろが。テレビのせいで、NHK のせいでテレビもレコーダーも売れないんだぞ。ブルーレイなんかあの生産終了しちゃったみたいですね。外国には無料で見せてるのが気に入らないから払いません。いいな、こういうストレートな、いい人ぶらない意見はな、いいな。請求権の乱用しない。言ってるが非難合々。日頃の行いって大事ですね。復習ですけど、割増金の恐れがある2パターン。これ以外の人は、たとえテレビを持ってて、NHK 見まくってても、未契約で請求されません。B キャス技術による邪魔表示消すために、住所氏名を NHK に連絡しちゃった人、にケーブルテレビに契約しちゃった人以外はテレビないで OK であります。この2パターン以外は NHK はテレビがあるって証明できません。玄関先で集金人に番組の音聞かれちゃってもつべですで OK。 小ネタなんですけど、 B キャス技術による邪魔表示消すためにですね、 NHK に教える住所氏名は全くのデタラメでも NHK はそれが分かりません。福島県双葉郡大熊町大あざ大熊あざ小熊平11の大熊領事です。表示されている番号は〇〇〇〇。でも邪魔表示を消すことができます。 NHK はあのテレビの個体識別をその番号によってするだけで、この番号の邪魔表示を消せって操作できるだけで、そのテレビがですね、あの世界のどこにあるか、誰が持ってんだか誰が見てんだかは全然わかりません。まあそこまであの嘘つかなくてもテレビ捨てるのを推奨しますけどね。日本改革党ではテレビ見てるとバカになるのは確実です。世の中にいる安倍側がそれを証明してますよね。NHK のせいで減るテレビ視聴者、週刊ザ・テレビジョン休刊決定。40年続いたけどとうとう息の根が止まりました。ネットの話、今まで持ったのが奇跡、まだあったんだ。テレビないんだから当然、そりゃボタン押したら番組表出るし。近年はジャニーズしかしとって本当に嫌だった。表紙ジャニーズばっかで男が買うのは恥ずかしい。あんなのジャニーファンしか買わんだろ。目当ての映画を録画するときに世話になった。20年ぐらい前30年ぐらい前は毎回買ってたな。角川、月刊ザ・テレビジョンに統合するだけだし配管じゃねえしって、負け犬の答弁してるみたいですけど、いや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 、謝ると死ぬ病気でもかかってんのかな。 NHK も罰金設定で非難合々だし、いよいよあのテレビの終焉が見えてきたかな。世耕参議院幹事長自民と田辺
参院幹事長立憲が会談し、ガーシーを懲罰委員会にかけることで合意。1月24日、まあこうなりますよね。そのために着々と準備してきたんだしね。憲法58条、議員を除名するには出席議員の3分の2以上の多数による議決を必要とする。自民と立憲が合意してんだから、まあ楽々ですよ。田辺立憲、主要野党の意見を集約したところ、懲罰に付すことに異論は各党、会派ありません。だそうであります。もしかしたら、浜田議員以外全員賛成の事態、ここで意向を表明してないですね。公明が反対したら爆笑しちゃうんですけど、まあそんなことはないでしょう。逮捕状ではですね、浜田議員ももう諦めて賛成して全会一致の可能性もわずかにありますね。脅迫や詐欺してるっつう犯罪を知りつつですね、党の利益のためガーシーを利用しまくった立花も共犯になる可能性あり、犯罪行為による利益である、というのを知りつつ自分の利益にしてた。それも、これは暴露によって得た人気を利用して議席を増やすことを得たっていうことになりますね。まあガーシーはどうでもいいですけど、立花が有罪になって執行猶予取り消し有観ってなったら統一選どころじゃないっすね。 N 党から出馬する予定の方はご愁傷様であります。誠に、ご愁傷様であります。ですね、団塊世代というのは72歳から77歳の方、約1000万人弱おらっしゃるんですけど、それとですね、団塊ジュニア世代、その子供、私なんかもど真ん中ですね。いくつからいくつを指すんだかちょっとわかんないですけど、77歳の人が25歳の時に産んだ子供って52歳かな。52歳から、まあ、50代半ばぐらいの人、団塊ジュニアの人口が団塊世代を抜いたそうであります。つまり、私のようなおっさんの年代が一番のボリューム層になった。団塊多い多いっつっても、いきなりですね、気がついたら、私の50代半ばっていう、世代が一番多くなっていた。ということは、我々の世代、50代が頑張ると、NHK 滅ぼせんのかな、テレビ滅ぼせんのかな、コラボや若草みたいなずるい団体滅ぼせんのかな、足立兄みたいなとこもね、ちょっとやる気出る話聞いちゃいましたね。もちろん団塊世代の方も、ちゃんとした分かってらっしゃる方いらっしゃいますけれども、まあまあ65歳以上でですね、パソコンでつべ見れるって方は1割しかいねえエリートさんですから、勢いですね、まあまあ9割はパソコン使って動画見れるって方ですから、まあまあ分かってない人も多いと、それより我々、団塊ジュニア世代が多くなった、ということは団塊ジュニアって声ばかりでかくてうぜえよなって言われないように気をつけないといけないんだなという気もしますけれども、まあまあ頑張れば、おっさんたちが頑張ればなんとかなるかもしれないんで頑張りましょうというお話でした。メール党員さん大募集であります。もっと見るから、動画の説明欄もっと見るをクリックして、そっちから登録よろしくお願いします。デトックスジャパン。